私は、普段、東広島市を中心に演奏活動を行っておりまして、4月に、そちらの西条岡町で、音楽教室、アイコミュージックスクールで音楽教室を、一般社団法人仲良しから始めさせていただいていたり、いろんなところで演奏をしています。
ありがとうございました。この曲すごく、体力を使う曲でありまして、年をこう重ねることにすごく
っております。またどこかで見かけていただいたら声をかけて